界陸上日本 400m リレー銅メダルおめでとうございます。いやー嬉しいから、ずっとヤフーニュースで電話かやーと見よったそうだってですね、なかなか生ではちょっと情報発信に受け見られんけんですね。で、帰ってこうすぐ朝日バーパッてつけたって、まず TBS がパッてつけたら一生懸命マラソンがかかって、これ日本人29位川口さん47位って、なんやこれとかで、もうどうなったんだよ教えてくれよみたいな感じでですね、そしたらば、でテレ朝にパッて書いたんです。そしたらテレ朝はしないんですね。あいつら絶対他局のことで知るかよみたいなですね、しないんですよ。で NHK にペッて返したら NHK でやっとピュッと出てきた、やったーって。それはでもあくまでも動画はまだ映像は見てないんですけどね、おめでとうございます。サニーブラウン、カリキリオ君、それとあと2人ですね、若い侍頑張りましたよね。はい、我々も元気をもらってですね、一生懸命頑張っていきたいと思います。いやしかし本当に日本おめでとう。はい、よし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 、今日も最高のお天気ですね。10月の今日は6日だったかな、日曜日、ビューティフルサンデー、夜8時までナイター営業中、いつものお約束、今日も元気に営業中。おいしゃしゃしゃ、いやよかったです。なんか今ネットで見たら、なんかサニーブラウン選手がなんかアンカーだったんでしょ、20歳のアンカー、かっこいいっすよね。まあでもなんかサニーブラウンですよ、前も言ったけど親戚のミチル君にそっくりなんですよね、ああいう感じなんですよ。はい、でもちなみにですね、ミチル君はうちの次男にもよく似てると言われるんですよね。ということはサニーブラウンと次男は似てるのかな。まあやっぱこやんこそやると殺されるんだ俺な。はい、はい、今日も一日頑張ります。